はい、こんにちは、千成です。じゃん、来ました、コニカミノルタ CBR600WR、 やっと納車できました。家の方まで走ってきたんですけど、なかなかですね、やっぱ250とはですね全然違いますね。パワーも、こうなんていうかな、体型、スタイルって言いますか、こう前なんていうか前傾がすごくきついすごくきついんですよ。まあちょっとその辺のですね紹介もできたらいいなと思います。コニカミノルタのカラーの CBR600WR ですね。でこちらが、CBR250R の MC41。 だってハンドルの位置とかここなんですけど、ちょっとこの辺ですもんね。この座ってるところからもうほぼちょっと上ぐらい。これだいぶね、これでもきついきついって言ってましたけど、だいぶ低いんですよ。で、今からですね、まあちょっと、近くの方をですね、走ってみたいと思います。まあ温めていないので、まずちょっと暖気からですね、入ります。はい。温度計が表示ですけども、温度計が下にあって、メーターがガソリンメーターがあって、回転数ですね、でスピード計がこちらにありますね。よし、パワーですね。でもめっちゃすごいですね。でずっとこう、なんていうかな、腰に力が入ってて、足の踏ん張らないと、ニーグリップですね、ニーグリップしとかないと、結構もう、持っていかれる、きついですね。まあ、でもね、やっと大型バイク免許取って、大型バイクも乗れるようになって、この憧れの SS。CBR600WR に乗れることができまして、本当にですね感謝ですね。いや、自分がこのコニカをですね見てすごく気に入ってて、まあ、過去からどんくらいだろう、3年4年ぐらいですね、ずっとこう憧れてのバイクだったんで、それを近くのバイク屋さんで会って見た時に、いや本当に、うわマジかコニカだんっていう、びっくりしまして、でそれがまさか自分のところにこう来るなんて思わなかったんで、本当なんか夢のようですごく嬉しい。まあ年齢的にですね43歳になって、まあ、体力的にもこう落ちてくると思うんですけど、もう腕が痛くなったりとか、腰が痛くなったりとか、足が筋肉痛になったりとか、まあいろいろですね出てくるんですけど、まあ、ちょっと乗っただけでこうそんなことがですね出てきまして、うわなかなか SS 難しいなって、思ってるところもあるんですけど、まあ、それはそれで自分をですね、まあ、鍛えるつもりで慣れさせるつもりで、日々こういう感じでちょっとでもですね乗れるタイミングがあったら乗って、自分を鍛えつつ、このコニカに合う男になりたいなと思っております。実際納車して、数回も乗ってはいるんですけど、最初マジであれちょっと待って失敗したかっていうぐらい最初ちょっと思ったんですよ。タイヤを交換したりとかね、リアサスをちょっと柔らめにしたりとか、その辺自分に合った調整ですよねを今進んでさせてもらってて、まあ、そこからちょっとずつこう乗りやすくなってきたんじゃないかなと思います。その最初ニーグリップのですね、パッドとかもあるって知らなくて、ゴムパッドっていうのが、あるよって聞いて、それを貼ったらだいぶグリップの、しやすくなるっていうのを聞いたんで、すぐ買ったりとか貼ったりとかしたら、やっぱりこう足が、滑らなくなったっていうのがやっぱグリップできるっていうことで、すごく、自分の体をですね助
えられるようになってから、走られるようになりましたね。ニーグリップパッドは本当に良かったですね。SS のですね、乗り方とかもですね、本当全然わからないんで、250R とはやっぱなんか違うんですよね。全然違う。それで前傾が何て言うかな、腰背筋っていうと、首から背中から腰からってずっと全部使ってる感じでですね、もう腕でずっと押さえてる状態、腕をずっと張って、背中が全部張ってる状態なんで、あとはまあ、ニーグリップをしてて、少しでも上体を柔らかく起こせる状態にしておけばいいかなって思うんですけど、なかなかですね、難しいですね。ようにですね、一旦ちょっと、諏訪の池というポイントで休憩したいと思います。諏訪の池っていうところですね。ちょっと休憩しますか。あいたたたもうね、あいたたたたって言うんですよ。かっこいいんだけどね、頑張って乗れる男になりたいと思います。やばいな、マジで人生初の大型バイク、こうどんな感じのまたがり具合かとかですね、その辺を見ていきたいと思います。いやグローブが、まあ身長が私170ぐらいです。171とか2とかあるんですけど、ちょっとねブーツが履いてるから少し高めではあると思うんですけど、172ぐらいとしてまたがってみましょうか。はい、あ、ちょっと待って、革がこんな感じです。こんな感じです。で、足つきですけども、両足ツンツンです。両足で行くとツンツン、片足で行くと、まあなんとかこうつく感じ。こっち側もいますか。こういう感じ。はい、こういう感じですね。片足がなんとかつく感じです。で、うん、だから。なんとか、まあ、無理ではない。で、車重も、動かすっていう感じだと、こう、動かせるんですよね。こう、こんな感じで。うん、だから、そんなきつい感じではない。自分の中では、十分、大型バイクとして動かせれる、範囲ではあります。ただ、この、ハンドル位置ですよね。がやっぱり低いので前傾姿勢になると、で走ってる感じだと本当こんな感じです。前傾姿勢になると、はい、ちょっと横から見てみますか。こんな感じになります。でニーグリップしてる状態でこんな感じですね。手をつくとこうになりますね。はい、まあ、なんとかギリギリかな。でも20分30分走ってるともう右手がきつくなったりとかしますね。まあハンドルの位置のポイントとか自分のニーグリップのポイントとか、うん、いろいろ今探してる段階ではありますね。正面からですね。で、サイドに入っていきます。このね、リアのね、この、でかいんですよ。これが好きなんですよ。うん、でかいんですよね。で、まあなんといっても、センターダッシュのマフラー、やばいっすよね。いやー、
そんな感じですね。じゃあ、一応今の今回の動画としましては、初めての大型バイクが SS 納車しましたという動画になります。じゃあご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いします。またね。